ついに来ました。今日も天気で。みーちゃん、天気で良かったでしょ。はい。なんでそのさらっとした感じ。良かったです。長く移動したね。これでも東京らしいです。多分着きました。どうも。マスクとタオルはまず向こうに置いていただいて、水が入っていいように中に入りましたらここまで来ていただいて、先ほど練習した飲む総内水、飲む総内水、飲む総内水、先に向かって飲む流黄内水、飲む流黄内水、飲む流黄内水、胸、肩、顔を3回浴びていただいて、蒸気が立ちますので頭からかぶっていただきます。頭からかぶったら先に向かって合掌、ナム大好き変動ボンボ3回で、呼吸の確認して大丈夫そうでしたら手がきますので手で入ります。その流れで入っていただいて、じゃあどうぞですか。
南部山陽ライン、南部山陽ライン。返上今後南部大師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 南部大師返上今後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 マックスでした。返上今後南部大師返上今後返上今後南部大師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 返上今後いやー、大変でしたけど、お疲れ様でした。